はニューステーションも入れてでございました。野球は12回まででございます、12回あるいは10時44分が4時間ということですので、それまでには必ず決着がつくはずで生でお伝えできると思います。それでは9回の裏、バッターが登場しておりますので中継の方行きましょう。さあ9回の裏、川崎球場、ロッテの攻撃も下位打線です。古川から始まります。怖い一発屋です。マウンドには阿波野がおります。アジア大学出身の阿波野、先輩なんですね、古川選手が。そうなりますよ ね大学の。さて延長は12回までか、もしくは試合開始から4時間を過ぎて新しいイニングに入らないということですから、ちなみに試合開始が6時44分と正式タイムが届きました。先ほど久米さんも言われておりましたが、10時44分まではがっちりと白熱のゲーム展開できるわけです。4対4の同点です。したがってこのまんま青の力投して無得点に終わればですね、はい、130試合目近鉄にとってパリーグの優勝を決定する、行方を決定するゲームが延長戦にもつれ込むという、そうなりますね、はい。そして近鉄は17年目、この回からキャッチャーベテランの梨田を入れてます。小川さん、はい、あえて私は酷な質問しますが、どういうふうに9回の裏延長をもつれ込めば、ゲームのポイント、勝負を決するのはどの辺にあると思いますか。いやね、もうこうなったら分かりませんよね、はあ、もうこういう白熱した試合ではもう何も分かりませんよ、私は。白熱する打球ですが、逃げ切れました。ただ私の方もそう、さっきから、ね、言われましたね、私の方も困るんですね。いやね、本当にね、これでしたら、まあ、大体ゲームの流れっていうのはね、一方的にこう傾きますよね、はい、そこでそのまま行ったりしますし、あるいは反撃してもそこまでというのはありますけど、はい、今日は1試合目も2試合目もね、どちらに転ぶかね、予測がつかないですね。あ、じゃあもうあとは勝利の女神のウィンク一つと言いますかね、さじ加減一つとでも言いますか、今のところ勝利の女神が裾を絡げて天井高く右に行こうか左に行こうか、右往左往しているという展開でいいんですね。そういう思っていいんじゃないでしょうかね。近鉄は8回からマウンド阿波野がってますが、はい、そして9回途中からロッテは若手の関上がってますが、五分と五分ですか。五分と五分だと思いますよ。どういった形でゲームが決着するのか全く分かりません。ブライアントが突っ込んで参ります。ギリギリいっぱいはヒット。古川一塁ストップ。先頭バッターが塁に出た。4対4同点です。ノーアウト一塁です。ロッテ、ロッテもしぶといですからね。これやはり先輩の意地でしょう、アジア大学のね。ああ、そしてバッターボックス袴田ですが、このバッティングまず、はい、先輩が圧倒したバット、まあ、シュートですよね、それを引っ張りに行かなかった、はい、これ良かったんじゃないですか。ダブルヘッダーの第1試合でもランナーが出ますと一塁にきっちり送りバントをした有藤監督、この試合も終盤からはそういう作戦取ってますね、はい、これはもう当然送ってくるでしょう。オーアウトランナー一塁、バッターボックスが袴田。今日はロッテオリオンズがたっぷりとたっぷりと2試合近鉄バファローズを苦しめ抜いております。三塁吹石が浅めの守備、もしもこの回ロッテオリオンズが1点を取りまして近鉄を振り切りますと、西武ライオンズが4年連続6回目のパリーグの優勝チームが決定と、そんな夜になります。川崎球場です。現在は4対4同点。奇跡の逆転優勝へのタイトルオフ、ギリギリいっぱい、大井監督以下近鉄が渡ろうとしていますが送ります。おっとおっと、阿波野出した乱れた連携、記録バント内野安打、ノーアウトランナー一塁二塁、ノーアウトランナー一塁二塁、奇跡の逆転優勝へのタイトル、危険の点滅のからなり始めております。近鉄、近鉄のブルペン、加藤哲朗もやってます、左ルーキーの木下もやってます、権藤ピッチングコーチです。
小川徹さん、はい、4対4同点で9回の裏ノーアウト1塁2塁、断崖絶壁と申し上げていいですか、近鉄は。そういう感じになってきましたね。今のあのバッテリーのあのボールを処理するどちらも声を出してね、姉妹がどちらも遠慮したという形になりましたからね。はい、右ピッチャーが加藤哲朗、ご覧いただきました。左ピッチャーが木下、そしてマウンドにマッスリムナコの天野、はい、送ります。梨田も突っ込います。転がった時点ではね、キャッチャーが取りやすかったんですけど、はい、それがボールがねそのまま止まらなくてね、スーッと転がっていったんですね、はい、バウンドしたのと転がりがちょっと違ったんですね、そこでバッテリーが慌てたんですね。4対4の同点で9回の裏、ロッテオリオンズの攻撃はノーアウトランナーは1塁2塁、バッターはラストバッター、先ほどファインプレーの水上。ダブルヘッダーの第1試合は4対3、近鉄が9回2アウト満塁まで追い上げられて、天野踏ん張って振り切ってマジックナンバー1にしました。勝ちが吉井10勝目、負け牛島でした。勝利打点なしだ、逆転タイムリー2つ目、西武天野が今シーズン初めて、というのもプロに入って初めて西武を獲得。今日も4対3の場面で出てきて天野投手、しかし8回3アウトを取って高澤に14号の同点のホームランが浴びてます。9回の裏ノーアウトランナー1塁2塁、中1日置いてダブルヘッダー連投の天野、忍び寄る左の肩に疲労の影、リードをするベテランの梨田、捉えたい送りたい水上。スリムなサウスポー天野、一つ先制球を送る。バックナンバー14番をこちらに向けてランナー2人1塁と2塁に置かれてます。天野、17年目ベテランの梨田、頭脳コンピューターぐるぐるとフルに回転。梨田と同期、17年目、羽田、2年目牧師ショート、キックオフプレーに入ろうというところなんです。小川さん、そうなんですね、天野が素直にホームへ投げればね、はい、あのバンドシフト引いてたんで、あのサードでアウトにしやすいと、はい、そこはちょっと野手とピッチャーが呼吸が合わなかったですね、はい、9月の16日以降26試合で21勝5敗の驚異的な奇跡のハイペースで西武ライオンズを捉えにかかった近鉄バファローズが4対4の同点に持ち込まれています。9回の裏、ここでロッテオリオンズがサヨナラ勝利でも収めますと、近鉄奇跡の逆転優勝の大きな夢果てます。勝負の市場がどんな結果を演出するのか、なかなかいけません。さて川崎球場ではご覧のように白熱した戦いが繰り広げられていますが、さて森監督をはじめ西武ライオンズの選手はどういう思いでこのテレビを見ているのでしょうか。さあ西武の選手たちも森さんも大変。そうですよね、まさに、まさにデッドヒートが白熱するパリーグの優勝争いにふさわしい、その優勝争いを象徴する川崎の夜になりました。水上送りバントの構え、得点4対4の同点、9回の裏ノーアウトランナーは1塁2塁、天野セットポジション、おっと危ない、おおアウトになりました。抜けようというボールに飛びついた大石、そのまんまランナー古川の肩にタッチ、判定はアウト。バットのセカンドキャンバスに有藤監督もコーチも詰め寄ります。おお、まさに飛燕の牛若丸的なタッチ、多い人でも申し上げますか、今のはね、あのベースはついてたんですよ、でボールを処理したときに大石が押したんですね、はあ、で体が伸びきってたんで押された弾みで飛び出したんですね、だからアウトだと審判は言ったんですけれど、それは押したから、まあ、フェアじゃないということを抗議してるんですね。しかしこのジャッジの行方によっては、これは大きな1988年度のパリーグの覇権の行方を左右するポイントになりますね、大きいですよこれは。これはなかなか有藤さんも引き下がれませんね、これはちょっと、下がれないですね、これは
はあはあ、これを見てみましょう。解説してください。はい、これボールが取れましたよね、ええ、あーなるほど。それでね、はあ、飛び上がった時に押したんでしょう、ええ、それで古川が体が伸びきってたんでそのまま飛び出してしまったんですね、ええええ、まあしかし古川もね、ええ、がっちりと言ったらあれですけれどもう少しセカンドベースね、滑るとかすれば押されても大丈夫だったんですけどね。セカンド塁審の新谷さんはアウトのコールをしましたよね、要するにランナーがベースを離れたんでアウトと、そういうコールですからね、もう一回見ましょう、完全に牽制球はセンターに揃えると思いました、これを押したんですね。大石は連続動作になりますよね、しかしね、こうして見る限りちょっとロッテの方も受け付けられないような感じを受けますね。考えてみました、大石選手もアジア大学ですね、古川選手の先輩になりますので、ですね、先輩が後輩を押しのけたんですね、いやーしかし川崎球場今日はいろんなことがいろいろありますね。そうなりますね、本当にね。さて近鉄のブルペン、この抗議熱っぽいムードをよそに加藤哲朗あたりが投球練習をやっておりますが、有藤監督もここは引き下がれませんね。下がれますね。こちら日刊スポーツの野崎さんも今日はいらっしゃってるんですが、つまりタッチはしてるんですが、そうですね、野手が押して、塁から足を離させたんじゃないかという抗議が今有藤監督は続けてるわけなんですけれどもね、はい、ちょっと微妙ですね。しかし今日の試合は昨日ちょっとロッテに厳しく私言い過ぎたせいか、はい、必死ですね両方とも。いやー本当にね、この近年にない盛り上がったゲームだと思います。今日の第一試合第二試合もね、私はもともとこのロッテとの今日のダブルヘッダーが多分鍵になると言い続けてきたんですが、こんなことになるとはニュースステーションがまとめに送りできなくなるなんて思いもしなかった。ここまで来るとは思いませんでしたね。待ってる西武も僕は大変だと思いますよ。ちょっと朝日放送の放送席の阿部さんを呼んでみたいと思うんですが、阿部さん、はいはい、かなり有藤監督も興奮してるみたいですね。そうですね。ただね、久米さんね、このまま攻撃時間が長引きますとね、はい、試合時間が従って伸びますね、ということになりますと10時44分まで4時間制限ですね、はい、延長は12回までということになっておりますが、ちょっと12回というよりも10時44分の方で4時間の方が引っかかってくるわけですね、となりますと4対4のままでいけばですね、近鉄バファローズは不利になるんです、うん、そこまで計算して有藤さんがいじめにかかってるのか、大木さんも早くやってくれとこの動きでしょう。はあ、やはり時間が気になりますからね。西武の方ですけどね、西武のナインはまだベンチには入ってなくて、どうも中の方の部屋でね、はあ、この番組を見てるようですね。そうでしょうね、祈るような気持ちじゃないですか。はあ、いや大木さんが行きましたね、とりあえずゲームを早く再開しようというふうな話を審判団したみたいですよ。ちょっと待ってね、野崎さんのご意見は今のはどうですか。どちらが正しいと今のプレーに関して。そうですね、もうせっかくここまでね、パ・リーグのペナント最後の試合盛り上がったんですから、やはりもう審判が一度ジャッジを下したわけですからね、早くプレーを再開した方が、これはファンがみんな待ってると思うんですよ、ファンのためにも早く再開した方がいいと思いますね、この抗議は1分30秒以上続くと読みました。思い切ってコマーシャルいきます。